岡です。レンドです。石若だ。本日はスペシャルゲストがおります。ということで本日の企画、牛若 VS センター。始まりー。ルールを説明します。牛若とセンターしか打てません。レフトライトだから目の前でブロックしてスパイクしてローテーションはなしです。攻撃できるのはその2枚だけです。ブロックは点になります。だからもうレシー次第かな。レシーブと、まあどんだけ、そうね、体力ねえぞ、しようか。だってブロック飛んで下がって打たないといけないわけだから、ね、そうそう。じゃあ頑張っちゃおー。天秤チーム作戦はないです。なんかさっきちょっとなんか膝痛いとかなんか負けた時の言い訳作ってたの。え、何作戦はないの？心配事はない？大丈夫そう？田中ブロックだよ。心配だ。まあ多分田中が頑張れば勝てると思うよ。あとキャッチね、サーブキャッチ、シンプルに頑張っちゃおう。はい、こちら牛若チーム。もうあとは全部牛若かっこレンガ全部決めちゃう。牛若レッドかけてるとこ見たことないから。アウトもないから。アウトも見たことない。最強だもんね。そうそうそう、見れば決まるっていう。でもツッキーに止められるから。センターチームに角をもらって。そうだね、一本までは OK。 そうだ、私あと一本だけ。頑張っちゃおう。はい、you
叩き潰す。ずいぶん上からなんで取られててね。もう一回お願いします。
普段やってるのって女子だと飛んだりとかないんだよ。本当に打つだけなんだけど、ブロック飛んでスパイク打ってるからマジバカハードだと思う。消費量えぐいね。よく追いついたね最後ね。よく追い上げた。はい、じゃあこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。チームで強い方が強い。おお、名言出ました。またリベンジさせてください。お願いします。お願いします。お疲れ様でした。お疲れ様でした。